ヤマト、おい、お前がな背負ってる重い重い十字架っていうのは俺が殺しに来てやったよ。おい、令和新世代ばっかりよ目にかけやがってよ。おい、今日の結果見ただろ、ワールドの結果を見ただろ、弁慶の金玉とかもあんな簡単にヤマトが負けるなんてな、しょうもねえな。おいおい、ヤマト、お前よ、誰の挑戦でも受けるって言ったよな。次俺が行かしてもらうからな。おい、斎藤亮 GM、 次のドリームゲートの挑戦者はこの俺維新だ。ドラゴンゲートに地殻変動を起こしてやるよ。菊田、マロだ。あいつがデビュー以来初のシングル、初のシングルマッチがドリームゲートのタイトルマッチだった。まあこれもね、俺たちの宿命だと思います。だけどまあ勝ったのは俺だけど、まあね、今日の試合見たら分かるでしょ。あいつら、まあ、弁慶にしろそう、ね、今日の菊田にしろそう、ね、あいつらがいたらドラゴンゲートの未来は明るいってね、俺は胸張って言えますけど、だけどおい、なんださっきの顔じゃねえんだよ、バカ、ふざけんじゃねえぞ、お前、おい、なんなんだあいつら、おい、親の七光か、おい、おい、あんま悪さばっかしてっとな、お父ちゃんの名に傷がつくぞっつんだ、あの野郎、おい、おい、おい、なんだ、何が目的なんだよ、おい、なんかよ、ドリームゲート持って、何がしてんだ、あいつは。あいつがドリームゲートに挑戦する、挑戦したいのか、あいつは、うん、顔じゃねえっつんだよ、バカ野郎が。消化試合みたいな、ああ、ドリームゲート戦は勝ってりゃごめんだぞ、おい、顔じゃねえよ、バカタレが。ドラゴンゲートネットワーク。